ルーキーシリーズ第2戦第33回日本モーターボート選手会会長賞、明日の準優勝戦に向けて予選はいよいよラストカードの12レースを迎えています。ここは東華クランプ点滅中が4選手登場で勝負がけが2名登場です。対戦メンバー1号艇福岡岡村啓太、2号艇東京宮内直也、3号艇岡山白賀優、4号艇東京今泉優吾、5号艇岡山入見圭、6号艇愛知の中山優太です。1号艇岡村、3号艇白賀、4号艇今泉、6号艇中山は東華クランプ、勝負がけは宮内と入見です。レースを終えている村松と地元殿崎についてはこのレースの宮内入見の結果次第です。このレースで2連単が2-5で決まりますと村松は予選落ち、宮内が3着以下で入見が4着以下の場合は殿崎が生き残るということになります。ボーダー付近の争いは4人に絞られている、そんな状況で迎えた最終カード、とにかく宮内と入見の結果次第となります。人気は1号艇の岡村に集まりました。相手は3号艇4号艇1番3番1番4番売れています。進入は枠なりです。体型はインコースから1番2番3番4番5番6番です。12レーススタートしました。1コース3コース踏み込んでいきました。2コース若干劣勢でありますが、インから1号艇の岡村啓太が A 発からここは押し切り体勢か、まくっていく3番の白川流れていきました。2号艇の宮内、さらには4号艇の今泉優吾、指して上昇、スタートは前提正常でした。さあ2番手が混戦、4号艇の今泉がわずかに優勢、2号艇の宮内現在は3番手の位置、内側から6号艇の赤山優太も上がってまいりました。外にいる5番入見、3号艇の白川優です。2周にマーク、3番手がかなりもつれておりますが、先頭2番手2人抜け出してきました。1番の岡村、4号艇今泉、3番手も混戦からは2号艇の宮内が上がっております。宮内現在3番手、その後に6号艇中山優太が続いています。内側に3番白が、5号艇の入見が最後方になりました。まだまだもつれる3番手、6号艇中山優太が強引に先前、2号艇の宮内が差し返してまいりました。宮内現在は3番手の位置優勢となっていますが、僅差6号艇中山続いています。そして5号艇の入見が内側狙っていく、3号艇の白が最後方、2周にマーク、完全に先頭2番手2人は抜け出しています。岡村今泉、3番手がもつれにもつれるこの競争でありますけれども、前の2人はもう無風状態になってレースは最終周回です。岡村今泉、3番手も2号艇の宮内が抜け出しました。そして4番手争いですが、5号艇の入見、インコース6号艇中山、こちらが接戦となっています。2号艇の宮内が現在は3番手、そして入見勝負がけでしたが現在4番手争いということで、このまま行きますと殿崎悟が18番目の椅子をかろうじて残すということになるんでしょうか。最終ターンマークに向かいます。1番の岡村クリア、4号艇今泉2番手、3番手は2号艇の宮内が混戦からどうやら抜け出して慎重に回って3番手を取り切りましたか。3連単 36.9 倍、先頭1番の岡村ゴーリン、4番今泉ゴーリン、2番の宮内ゴーリン、6番中山5番入見、ラスト3番白賀ゴーリン、